川端です。よろしくお願いします。今回は渋谷教育学園幕張高校の問題となります。1000から9999の4桁の整数について、2023のようにちょうど3種類の数字が用いられている整数は全部で何個ありますかという問題です。ちなみにですが、これ大問の括弧2番の問題で、括弧1番ではこのような問題。4つの数字が全て異なる整数は何個ありますかという問題が出題されてました。その次にこの問題が出てたということなんですけれども、まず、この4つの数字が全て異なる整数は何個かという問題ですが、これはですね、まず、1000の位、100の位、10の位、1の位って考えたときに、1000の位は1か2か3か4か5か6か7か8か9の9通り考えられます。で、それに対して100の位は、今度は、0を使ってもいいので、例えば1000の位が1だったら、100の位は1以外の数、0入って1以外の数ってなりますので、これがやはり9通りあるわけですね。で、10の位の数は2つ使ったから残り8通り。で、次7通り。っていう具合にして、9×9×8×7 ということになって、これを計算すると4536と。いうことで、前の問いは4536通りありますよと。で、その次の問題でこれが出題されていて、ちょうど3種類の数字が用いられる整数は何個ですかということなんですけども、前の問題を使おうっていう気持ちがあるならば、4種類の数字をね、使った場合が4536です。まあ、4種類ですね。で、今回は3種類求めたいんですけれども、1種類求めるのは簡単ですよね。1111とか、2222とか、1だけを使う場合、2だけを使う場合、3だけを使う場合っていうふうに考えると、9通りあります。なので、あと3種類求めたければですね、全体の場合の数から、1種類と2種類と4種類の場合の数を引けば、これ3種類の場合の数が出る。というふうにして、ちょっと考えていきたいというふうに思います。で、ポイントはですね、この2種類の数が何通りあるかということなんですね。この、ちょうど2種類。2種類っていうのは、まあ、例えば、1と2という数字を使って1221とか、7と0っていう数字使って7000とか、まあ、こういう、2種類ですね。じゃあ、これが何通りあるかということなんですが、ちょっとね、0が厄介なんですね。なんで厄介かっていうと、これ1000の位に、0は来れないっていう、来れないわけですよね。なので、0がある時とない時でまず分けてしまいたいというふうに思います。まず、この2種類の数字ですが、まず、どの2つの数字を選ぶかって考えるときに、0を含まない場合、で、その時、どの2つの数字を使うか、まあ、1と2を使うとか、3と5を使うとか、っていうことですが、今、1から9の中から2つ選ぶので、9C2 です。これを計算して、36通りあります。で、例えば、じゃあちょっと具体的な例でやるとピンとくると思うので、例えば1と2を使ったとしましょうか。じゃあ1と2を使って、2種類の4桁の数は何通りできるかってことなんですけど、これ樹形図書きます。まあ、12って書いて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 いくわけですね。そうすると、1000の位決めるのに2通り、100の位2通り、10の位2通り、1の位2通り。つまり 2×2×2×2 で2の4乗ですね。だけど、全部1と全部2はダメですよね。今求めたいのは、2種類を求めたいので、で、このやつを引きます。なので、2の4乗引く2ですね。で、これを計算して、16引く2で14通りになります。したがって、まず、どの2つの数字を決めるかで、9C2 で36通り、12とか35とか決めるのに36通りあって、その1通りそれぞれに対して14通りあるわけですから、36×14 を計算します。そうすると、これを計算して、504ですね。504通りあることになります。これが、0を含まない場合です。で、逆に、0を必ず含む場合ですね。で、
で、まず、どの2つの数字を選ぶかっていうことなんですが、もう0は決まってるので、残り1から9の中から選べばいいので、1から9の中から選んで9通りやれます。01とか02とか。で、例えば、じゃあこれも具体的な例で0と1を使ったとします。で、0と1を使って、2種類の数で、4桁の数は何通りできるかっていうことですが、これも樹形図書くんですが、最終的に0はこれなんですね。で、0か1か、0か1か、0か1か、っていうふうに考えていきます。そうすると、1×2×2×2、2の3乗ですけども、で、先ほど言ったように全部1は、後でカウントするので、これを考えないよ、ということで、引く1ですね。と、8引く1で7通りあります。したがって、0を含む、2つの数字を選ぶのに9通りあって、その1通りそれぞれに対して、7通りの4桁の数ができるということで、9×7 で、結局63通りあります。ということで、ここから結局見えてきましたね。今求めたい場合の数っていうのは、先ほど言ったように、全体から、3種類ですが、1種類と、丸1としましょうか。1種類と、2種類と、4種類の場合を引けばいいと。で、全体の場合の数ですが、1000から9999まで、何個あるかって言われたら、9999から1000引いて、で、1足した数ですね。1足すっていうのがポイントです。そうすると、結局9000個ありますね。9000個から、1番、1種類の数っていうのは、1111とか2222とか、そういう場合は9通りあった。で、2種類の場合は今求めました。504と63を足したものですね。なので、567ですね。これとこれ足して567。で、先ほど、最初に言いましたが、4種類、4つの数すべて異なっているのが4536ですね。で、これを計算したのが、答えになります。これ計算すると3888という具合に、出ますよということで、答えは3888個ということになります。ということで、もちろんね、これ3種類のやつを直接求めてもいいかなとは思うんですけど、まあ、括弧1番で、4種類のものをね、求めさせてるので、まあ、全体から引いた方がいいのかなということで、このように解きました。まあ、他にもね、これ解き方はたくさんあると思うので、ぜひコメント欄に、記入していただければというふうに思います。かなりね、高校入試の問題としては難しい場合の数だったんじゃないかなというふうに思います。以上で解説を終わります。では。